ゲームです。やっちゃうよ、ライキジョーズです。サシッ、やっちゃうよ、ナットです。イエーイ、ヘイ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 。ということで、今日はね、イケツバんちでね、ちょっと来て、ラットとイケツバと3人で戯れてるんですけど、えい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 、今 BGM にイケツバの旅立ちの日にをピアノで流してもらいつつ、まあね、そんな感じで今日はね、あのラット選手とえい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 、バンガリ BO3 をねやって、ちょっとここら辺で格付けをしとこうかなということで、はいはいはいと、まあ昨日ねイケツバとやったんですけど、まあね、まあまあまあ、その動画はまた後日上がるということで期待してて、ちなみにその動画実写なんで、めちゃめちゃ熱々の熱々のやつです。ということで、ね、はいはいはい、今回はラットくんと BO3 ということで、やっちゃうよ、やっちゃうよ、やっちゃうよ、ってことで番ありっすね。とりあえずじゃあ番を決めましょうか。僕も決まってるんで、まあ番カード、あー、そうだね、そうだね、そうだね、はい、もう僕も大丈夫です。はい、せーの、エリポン、オッケー、はい、エリポンと三重子、はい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 、勝ったな、勝った、俺の勝ちや、俺の勝ちです、勝ちました勝ちました、あ、勝った勝った、ふう、勝ちました。とって、はい、もう僕は準備ができております。ほんま、こっちもできてるよ。ほんますか、行きましょうか。えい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 え。いや、マジでライキさんと BO3 というか勝負することがあんまない。それよいしょ、えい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 、めっちゃ煽ってきますやん。いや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 。あれ動かないですか？あら、いや、どうしようかなって、動いてもいいですけどね。まあ俺も動いてもいいんだけど、まあまあ、ちょっと手加減してやろうかなと思って。動かないですか？手加減してやろうかなと思って。動かないでいいですか？いいよ。動きまーす。それ見せかけて。おお、動かない。えいえいえい、いや、とりあえず出しておけばいいんだよね。はあ。多分ミラーだと思ってんだよな、俺多分。うん、ミラーだと思ってるんですか。うん、あら、はい、えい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 と、あーあー出た、あれじゃないですか、佐藤はみかん坊や式、いや、ナバニラじゃないですか、それは。佐藤は知っている、違うんだな、しかも佐藤は知っている。あら、今ユニットめっちゃ避けませんでした、全然。あら、じゃあの、いやー、なんで、ええ、全然違うやん、マジかよ。どうせファイスピいるんでしょ、それ。やばー、ちょっと待って、やだやだやだ、まあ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 、みかんさんのやつか思った。え、何それ、えいえいえい、やば、やちゃうよ、あ、やちゃうよ、でも俺嫌な目か、めんどいな、ってことはよ、ってことはですね、うん、今バルーン使ったんで、はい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 、音エリアードがやばいですね。俺、ライキ選手喋るな、ライキ選手、あの一気じゃないですか。あら、バルーンどうやって防衛するんでしょうか。あー、おや、おや、あら、ノックバックさせて、おいしい、おいしい、おいしい、タワーに近づいていく、おいしいオプですか、おいしいオプ、おいしい、おいしい、あかん、サタ勝ったな、あかん、勝ったな、ちょ待って、ヤナメはさ、違くね、ヤナメ打たなくていいんですか、しかもファイス、ヤナメ打たなくていいですかって俺持っとったわ。あれ、あら、あら、ちょ待ってや。あら、いやあ、じゃあやだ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 、まあこういうことですよね。やだめはちょっと違くね。違くね。やだめ OP まだ。えいえいえい、まあまあまあ、こういうことですわと。うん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 。
やばい、腕の皮が剥け始めている。皮だらけ、皮だらけになってる。やばいっすね。マジやばい。俺のベッドを汚すな。池さんベッド、俺の皮だらけになってる。ライキジョーンズ脱皮、脱皮してる。よしよしよし。さあさあさあ、まあ、ここでどうせあれを使ってくるから、まあここでこれでいいわ。まあ煮立てしちゃいますか。これどうせあれを使ってくるので、ライキジョーンズのこの動画が終わってラーメン屋に行くのを心待ちにしてるから早く終わらせてらっと。まあ待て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 、焦んなよ坊主と。俺もラーメン行きたいね。もう俺もラーメン行きたい。よしよしと、やば、皮だらけや。えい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 と、まあまあまあ、あら、ホーンズ、ホーンズ、ホーンズ、さあこれはホーンズ選手、ディガー採用率高いですね。ディガーをバンされたら一体どうするんでしょうか。おろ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 、これピッカの場合、ラッタのデッキ分かったもうこれ。なるほどね。多分池田くんの予想は外れております。おや、いやいや結構もう、え、なにこれってやつでしょ。あらほらあらほら、もう俺これ見たことある本、リプレイ見てて。お、うめえ、うわえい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 と、えいえいえい、おい、ヒンドル頑張れ。あった、いや待って、迷った。あら、いやどうしよう、めっちゃ迷った。まあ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 、スケラ、何そのクソデッキ。どうせ通りに入ってそうだな。ネクロってことはすぐクソデッキ、どうせどうせ通りに入ってそう。すぐそういうこと言う。はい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 、あードズンと、うん、後ろから爪がないと結構困るよな、されたら。それ結構こいつでゆっくり組むことができると、ずるくない、それしんどいですね、マジで。でもネクロがちょっと強いな。あ、でも、あ、逆性か。うわー、いい防衛。あ、そっちにコウモリ咲いてくれるのは置けたい、結構。置けたい、置けたい。とはいえ守られてっていうね。ソリマチ。ハードカウンター、GG ゲーミングな予感がするぞ。あら、大丈夫ですか？全然余裕。コストあります？コスト。やばいよ。あるよ。あら。さあ、エレキ読みの。おお。セイントエレキン読みの。いけ。なんだそのフリーズ。センスがね。セイントエレキンって今ボソッと言ってたけど、うん、突っ込んで欲しかった。いや大丈夫。さあマジでいい勝負だねこれは。せやね、うん、ワンチャン引き分けまであるよこれ。沼やなそれは。ええ、でここでどうせメガナイト咲いてきて、まあまあ、ネクロ強くない？あれ？ネクロ？そんなに仕事しなくていいよ。おいしょおいしょおいしょ。まあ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 。まあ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 と。どうせエレキがピョンと。ドン。やばい。ユニットが溜まりますね。お互いにユニットを溜めためになる。これでも出しすぎるとフリーズ食らってバッコリいかれんだよな。難しい。さ、お、これは両サイド、おーっと、いや、外した。あら、そう、ボイズは打つか。セイントエレキン外したんだが、これは
おっと出た。何やその、あれ左も右もどっこいしょ。ラットのおやおや、フリーズ出た。ヒギ、あらやばい、あらやばい、やばいやばいやばい、やだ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 、よっしゃよっしゃ、来た来た来た、あらあらあら、ライキさん、ライキさん、やだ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 、よいしょよいしょ、あらカウンターで持ってくれたらマジでいけるわ。矢の羽を回すのみって感じですね、これは。本日の格付けはこれにて終了。終了とか。あら、あら。やめて、矢飲み禁止しようぜ。禁止にしますか。あ、うん、まあまあまあ、落ち着く。ちょっと待って。ちょっと待って、お前。あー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 やだよ、やだよ、まあまあ探偵だろ、探偵だろ、こんなの。某有名の坊やが某坊やが言っちゃったよ。探偵だろ、こんなの。やべえ、殴られる。こういう動画出すぎに限って見てんだよな。怖い怖い怖い。確かに、しかもたまに動画のネタに使うと、お前昨日俺の動画のネタに使った。言われる言われる。ラットドアを BO3 だから、確かに。よしよしよし。まあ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 、おもろいな、おもろいな。30社は9じゃないんで。まあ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 、この辺にな。言いすぎるとやばいから、ね、あとがやばいから。ということで、じゃあ最後に本番のミヤワンやりますか。あー、確かに、うん、これで勝った方がまあ100点みたいな。あー、これで勝った方が勝ち、勝った方が勝ち、そう、これで勝った方が勝ち。要するじゃないよ。まあ2連勝した時のあるある、あるあるこれで勝った方が勝ち、あるある。もうそれクラドワじゃないことでも言えるな、もう。そういうこと、全部多分これ最後勝った方が勝ちだから。はいはいはい、つまりはそういうこと、つまりはそういうこと。ですね、やっちゃうか。僕はもう準備できてますね。オケたい、オケたい、エリポントさんですよ、番でございます。じゃあもうあれ使えばいいや。いきますぞ。よいしょ、ちょっと待って、オッケーって。うわ、はいはいはい、と。もうこれで勝ってしまえば圧倒的な格付けができちゃうわけで、今これで勝って俺100点もらって俺の勝ちという未来が見えました。ずるいずるいやつや。待つよ俺は。あら、どうせラットが出してくれるから。その通りです。エレキ、セイントエレキンです。セイントエレキン、はい、よ。分かる人にしか分からない。俺も合ってるのかどうかっていうのがある。あのジョーンズ選手も分かりやすい。出たー。それ大好きじゃないですか。大好き。で、それスケラかクロスか、そう、まだ分からないやつな。どっちか分からない。出たー。これはちょっとしんどいじゃないか。超しんどいでございますね。え、落ち着け落ち着け、よいしょ、まあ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 、ちょっとやばくない、ずるくね。ちょっと待って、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 やだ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 、ほんまに。これでエリ、このこいつを出すことによって、なんかどうしようみたいな、どっちもどうしようみたいなことに陥る。やだやだ。弱い。なんて完璧な試合なんだ。え？弱。え？それあれじゃないですか、ドズさんにぼかされとったデッキじゃないですか。ちゃうねん。え？待って。やり直さん。チキッ。やり直さん。来いよ来いよ。チキッ。おい、ずるいんじゃねえか。またフリーズですか。おい、ずるいんじゃないですか、それ。
おいしょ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 、まあまあ、まあ、どうせボーラーがフリーズされるんで、これに出しといて、おお、してこないと、いない、やだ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 でもまだまだ勝機があるっていう、本当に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 、あ、サンコスが無駄になった、事故一瞬で、やだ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 、いや、もし、頑張る端前対決、いやーやば、そのデッキすごいな、ずるくね、こんなんもう絶対守れないやんけ、よいしょ、いや、あのラット選手ならいける、ボーラーの餌食になってる、バルキリーが、待って、あと10秒しかねえええあれ、どっちもやばい、まあ別に俺こっちのサイド追って勝つんであれ立ち悪っそんなこと言おうと、うん、ワンチャンで持ってかれちゃいますよ、やだやだ、よいしょ、えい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 ワンチャン、ワンチャン、よいしょ、ワンチャン、刺した、俺何かを刺したそういうことやで、ボッコボコ、俺の勝ちや、いやこのカードたちのおかげで俺はクロスを使えるようになった普通のクロス使えないけど周りのカードを使えるからクロスが使えるようになった俺はでかい、ずるということで対戦ありがとうございました、ありがとうございました結果は2対100ということで俺の勝ちだ、2対100で俺の勝ちですということでね、まあ今日の動画はこの辺で終わっちゃうんですけど、最後に池田翼君に締めてもらいましょう今日はテンゴットがいないからね、そう定評にあるね、そうそう定評のある締めに定評のあるテンゴットがいないから、まあじゃあ今日の動画は、うん、まあ最後に来季選手が勝ちましたけれども、うん、え、置けたい置けたいと、あーなるほど、いやいってことで今日は置けたいということでこの動画を終えたいと思いますということで、お疲れ様でした。お疲れ様でした。